某サッカー日本代表、スタメン組の半分が消える。現在の離脱状況、三笘薫今季絶望、伊東純也 JFA 次第だがほぼ絶望、中山雄太全治10週間、冨安健洋不明、菅原由紀成右膝を痛め負傷交代、詳細不明。菅原くんと中山くんが怪我、代表両サイドバックが、冨安、遠藤、三笘、久保、伊藤が抜けるだけで結構変わる。久保右ウィング、左に中村敬とトップ下にもなお。大迫と酒井宏樹はまだまだ代表に必要な選手だと思う。冨安代表だけは勘弁してくれ、マジでアーセナルで見たいし町田使え。左利きの大型センターバックの町田には未だにロマンを捨てきれない。伊藤宏樹はクラブでセンターバックだけどめっちゃ評価高い。なお大リーグクラブでの得点ランクがこちら、久保7ゴール、滝6ゴール、浅野5ゴール、三笘3ゴール、伊藤堂安、板倉中村2ゴール。日本代表で点を取れる選手は久保や上田だが、一番笑いを取れる選手は浅野。古橋と上田だと中央が不安すぎておしっこ漏れる。森田、遠藤もなおが絶好調。滝はモナコだと左ウィングでも躍動しまくってるんだよな、森安の使い方がゴミなだけ。さすがに今回は中村康介を招集するよね。旗野が開幕スタメンなのに野沢ブランドンなんて呼ばないよね。中村康介ってワールドカップでオチョアみたいになれる可能性はあると思うんだよね。結局、鈴木ザイオンの正ゴールキーパーは何だったのかはしっかりと議論すべし。久保スペイン代表にすればよかったな。